ウソもオグリンです。本日もスプラトゥーン3でかくれんぼやっていこうと思います。ルールはこんな感じ。3人見つけられなければ鬼、超面白マイロッカーさらしの罰ゲームということで、まあ他に今までねみんなにやらせてばっかでちょっとずるいんじゃないと思ってたとこあるんじゃないですか。はい、なので今回はこの超特大ステージの金目鯛でオカリン鬼でいきます。そしてしかもなんと縛り設けてます。オカリンぐらいになるともうこのローラーのコロコロだけで回るだけでもう全員見つけられるんじゃねえかなと、はい、いうことでね、もうこのステージを、このバカデカステージをこのローラーのコロコロだけでもう全員見つけてやろうと思います。はい、頑張りましょう。さあというわけで残り5枚で始まります。なるほど、この奥行けんのかな、手前とか行けるわからへん。さあ行きましょう。始まりました。もうローラーのコロコロだけで行きます。私、あーリスチ来れんのか、リスチ来れる、なんかあるなんかある、これ怪しい、これ怪しい、これ怪しい、これ違うか、なんかいそうやねんな、この辺ほら見えへんな。オッケー、じゃあとりあえずこの隙間隙間をローラーのコロコロで塗っていきます。正直僕も面白マイロッカーのさらしやりたくないんで、3人見つけるぞ絶対。はい、ここいない、ほここもいない。一応ギアもねガチガチで詰めてきてるんで、まあ無理な、無理ってことではないでしょう。はい、こう来て端っこ端っこ端っこ攻めるよ、端っこ攻めるよ。はい、ここらへん、あここらへんいい、なるほど、インク効率が、インク効率をつけてきたとて、いたー、香りいたー、オッケーオッケーオッケー、一人引き殺す。はい、この辺は、この辺おらん、いやかくれんぼでローラーで引き殺すってなかなかないから、なんか気持ちいいな、気持ちいいぞ。残り2分、まだまだいける、まだまだいけるぞ。この矛台の上は、矛台の上いいひん、この上、この上いいひん、この上、はい、いやーここいいひんのか、待てよ大丈夫か、大丈夫か大丈夫か。はい、とりあえずその奥やな、この奥だけまず潰そう。こう来て、あいたいたいた、はい、2人目見つけたー。残り1人でバスゲーム回避よ。もうこのステージで大丈夫なら文句は言わせない誰にも。ん？違うな、オッケー。もうちょっとリスチしてみよう。風船の周りは怪しい、風船の周りは怪しいからとりあえず塗る、オッケー。消火器とか怪しいよね。はい、ここなし、どうだどうだどうだ、ここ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 いいひんか、やばい、邪魔しないで、ちょっとやめて、やめてください、やめて、やめてください。よし、ここは、はい、あ、いた、配偶威嚇砲。うわーこれでいけちゃうんだよね、僕もこれでいけちゃうのよ。さあ一通り塗ったかな、うん、一通り塗ったと思うんで、もしかしたらリスチに螺族がいるかもしれない、今までの傾向を見ると。ここいいひん、待てよ、その子お前らかばってるんちゃうやろうな、裏裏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 、いや避けるな避けるな、こことかおるんじゃん、おらんの、おらんな。よし、一旦リスチ帰ります。多分ここその奥いるんじゃない、その奥か左、いや濡れてるな、濡れてるぞ、おらへんな、ということはこっちか、ここ濡れてんの怪しかった、ここ濡れてんの怪しかった、ないかないかないか、うわないのかないのか、うわ悔しい、あと一人やったのに、ああ見つけられんかった。ここ濡れてんの怪しかった、ないかないかないか、うわないのかないのか、うわ悔しい。いやーすいません、なんかあそこは僕が罰ゲームするとこやったんですけど、なぜか3人見つけちゃったということでね。さあ今回香織さん鬼行きましょう。いやーこのステージどこ隠れよっかな、正直もうあまりネタないんですけど、まあ前の螺族かくれんぼで隠れた、あ
前のラドクかくれんぼ見てくれましたよね皆さんね。見たよって人ぜひグッドボタンお願いします。いやーもう高評価5万ぐらいいっちゃうんじゃない本当にもうぜひ見たよポチって押したら高評価5万ぐらいいくはずやからね。金網の上にこう立っとくとか、プルタブそこいいね。ちょっとずつ大きなってんで大丈夫、ちょっとずつ大きなってるけど攻めれるんそれ。いや今ね、あ落ちちゃった落ちちゃった。今プルタブ全勝やからプルタブめっちゃ強いのよ。あえて矛周り塗ってない、矛周りが濡れてないからここから、いやーどうじ乗れへんこれ。そっちか、待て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 、こっちからこういって、そう矛周り濡れてないから誰もいないって思わせるんじゃない、これこれいけるで。だって矛周りが綺麗だったらいるはずがないんだもん。だって行く方法がないはずだから。さあというわけで、グーイが目の前で、プルタブがホコの周り、アミテブが手前。いやーここで見つかったら暇やで俺、ここで見つかったら暇やで。そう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 、まずグーイ見つけよう。危ない危ない二度見みたいになってる。さあいいよいいよいいよ、さあいいよ、グーイに気を取られてその間に僕が見逃しちゃうミスディレクションです。マジック上トーク、どこ行った？何してた？トイレでもしてた？あそこで。さあ、こっち来るか。そこで奥に行くか。てか、鬼ガロンなんよな。めっちゃ向いてないねんな。癖強いねんな。さあ、どうだ？あ、でも奥行っちゃったね。いっ、おお、帰ってきた、帰ってきた。帰ってきた、帰ってきた、帰ってきた。帰ってきた、帰ってきた。あかん。そこの高さは。脳死で正面打ったらここに飛んでくるやつ。やめて。流れ弾だけはやめて、やめて。あ、なんか俺の周りだけ三口折りできてんねんけど、何これ、どないしますん。全く神回避ですらないけど。あ、アミテブ見つかった。あ、ここのアミテブ見つかりましたね。さあそしてプルタブまたセーフか。プルタブ強い。前回のかくれんぼ全勝、そして今回のかくれんぼまたもや全勝となるのか。かくれんぼの鬼です。いやーしかも俺サブビーコンや、サブビーコンやからどうしようもないな。帰ってきたら、ちょっと待って、鬼まだ向こういるから、帰ってきたらなんか矛の周りに祭壇ができてるみたいな、そういう感じにしとくよし、これめっちゃ怪しいやん、これめっちゃ怪しいで。ほよし、あでも帰ってきたんちゃう、帰ってきた帰ってきた。うわいらんことしたかもしらん、俺いらんことしたかもしらんで。まだ間に合う、まだ間に合う。頑張れ、頑張れ、頑張れ。早く。早く。あ、怪しい。ほら、ほら来た。ほら、怪しい。ほら、怪しい。これ見て、ほら。ほら、怪しいで。ほら、怪しい。ほら、怪しい。ほら、怪しい。何喜んでんねんっていうな。うわー。またプルタブ買った。お？あ、プルタブ割ったんや自分で。ナイス。というわけで今日の隠れ場所いいなって思ってくれたらぜひグッドボタンよろしくお願いします。ほなお疲れ、バイビー。